明治の世になって10年が過ぎた頃、日本を欧米の国々と肩を並べる近代国家にするために一人の男が動き出した。それが私、伊藤博文である。1882年、憲法について学ぶために私はヨーロッパへ渡った。留学先は主にドイツ、オーストリア、イギリスだったが、中でもシュタインに強く影響を受けた。そして1885年、内閣が誕生した。さらに1886年から憲法の草案作りが始まり、翌年春には草案が出来上がった。その後、私の別荘で草案の内容が検討された。それでは自由党員たちかな。そこで完成した憲法草案はその後枢密院で審議された。ついにこの日が。これで日本も近代国家の仲間入りだ。1889年2月11日、大日本帝国憲法が発布され、盛大な式典が催された。学研ですかね。